皆さんこんにちは。週末 YouTuber おいゆくです。ゴールデンウィーク明けにセキュリティ対策に気をつけましょうっていうニュースが結構流れていましたよね。あれを見て不安になった方もいらっしゃるかと思います。ニュースの内容はエモテットっていうマルウェアが以前流行していたものなんですけど、これが再び流行の兆しを見せていると、そういった内容でした。エモテットっていうのはすごく悪質なマルウェアですので、実は私の動画でも注意しましょうねっていうのを流していました。ご覧になられたでしょうか。エモテットっていうのは Windows に感染しますので、 Mac や Chromebook をお使いの方には感染はしません。 Windows PC をお使いの方はご注意ください。一応ね、私のチャンネルでは Chromebook や Mac を押しております。特にね、当チャンネル Chromebook について熱く魅力を語っておりますので、 Chromebook お好きな方はぜひチャンネル登録をお願いいたします。Chromebook、なぜ私がそんなに推してるかっていうと、理由はいくつかあるんですが、理由の中の一つに、他の機種よりもセキュリティに対して強みがあるというメリットがあります。でもこれって本当にセキュリティ強いんでしょうか。本当です。実際に Chromebook はいろいろなセキュリティ脅威に対して総合的に判断すると強いと言っていいと思います。他の機種と比較した時にですね、圧倒的に強みというものもあります。ただ完璧な守りっていう意味ではまだちょっとね、どうしても足りない部分というのも出てきますので、 Chromebook が特に他の機種に対して強みの部分と、やっぱり気をつけていかなきゃいけない部分っていうのと両方ありますので、今日はその2つについてお話をしてみようと思います。今回のお話が皆さんにとってためになった、役に立ったと思っていただけたら、チャンネル登録や高評価をよろしくお願いをいたします。まずは Chromebook にメリットがある分野についてお話をしてみますね。 Chromebook っていうのはマルウェアの攻撃にはかなり耐性があります。マルウェアっていうのは悪意のあるソフトウェアの総称です。ウイルスとかワームとかっていうのが含まれています。 Chromebook の防御は 100% 完璧とは言い切れないんですが、かなり強いっていうのは事実です。ちなみに最も危険性が高い機種は何かっていうと、 Windows っていうのはもう常識ですよね。皆さんもご存知かと思います。別に私 Windows をディスってるわけではなくて、事実として Windows 端末は標的にされることが多いので、確率的に危険度が高いという、そういうお話です。まあ、Windows 自体構造的にちょっとやられやすいっていう性質も否定はできないんですが、このことについては今回は触れないことにしておきます。数の話をすると、Chromebook は最近 Mac を抜いて台数が増えているっていうニュースもありますので、数が増えてきたっていうことは、それだけ標的として狙われやすくなってるんじゃないのかっていう、そんな心配もあると思います。これについては一つ安心していただきたい事例があるんですが、 Chromebook っていうのは Windows とは構造的に全く違う作り方になっていますので、既存の Windows の攻撃のほとんどっていうのは Chromebook に対しては効果がありません。効かないんです。効かない攻撃は何度受けてもダメージはありませんので、ここは安心していいところですね。鳥にしかかからない鳥インフルエンザは人間にかからないのと同じ原理になっています。世の中の多くの悪意のある人が作るマルウェア、悪意のあるソフトウェアは標的は Windows なんですね。数が多いから Windows を狙ったものを作るのが効率がいいんです。ただごく一部 Chromebook にも共用できちゃうものっていうのがあるんですよ。それが Chrome ブラウザの拡張機能なんです。Chrome 拡張機能は全ての Chrome ブラウザで共通の形式になっているので、つまり Chromebook であってもマルウェアとして
悪意を持った拡張機能をインストールしてしまうとブラウザが乗っ取られる可能性はあります。個人情報が抜き取られるような被害が考えられます。安心してインストールできる拡張機能っていうと Google Play Store からダウンロードするものは Google がチェックしているので安心と考えていいと思います。マルウェアについてはこれ以外のものは今のところ危険性はかなり少ないと考えていいと思います。多くのセキュリティ対策ソフトを作っている会社が Chromebook 用のセキュリティソフトウェア作ってないんですよね。このことがもともと Chromebook の安全性が高いことを物語っていると考えていいと思います。次に Chromebook や Windows、Mac どれもが注意しなければいけない危険性についてお話をします。 Chromebook の人もここは十分注意をしてください。先ほどのマルウェアの攻撃っていうのはソフトウェアを使って機械を騙す手口で攻撃していると思ってください。ここでお話をする Chromebook でも危ないというのはフィッシングと呼ばれている脅威です。フィッシングって言っても釣りじゃありませんので誤解しないようにしてくださいね。フィッシングっていうのは騙しです。直接人間を騙して情報を抜き取ろうという手口がフィッシングです。手口で多いのはメールが送られてくるというものです。あなたは攻撃されている、パスワードをすぐ変えましょうですとか、あなたのアカウントの認証がうまくいっていないのでこちらからパスワードを再入力してくださいみたいな不安を煽るような文面のメールが送られてきます。そしてメールの中にリンクが貼られていて、メールの下のところにリンクがあって、ここからサインインしてくださいみたいな偽物のサイトへ誘導されるっていうパターンが多いです。これは人間の心の弱い部分、人間の性質を利用した巧みな騙しのテクニックです。不安を煽っておいて悪いところへ誘導していく。これはどんな機種でも関係なく被害を受けます。 Chromebook も例外ではありません。 Mac もやられます。アカウントの情報を管理しているのはクラウド上のサーバーです。サーバーへのアクセス自体は安全性の高い方法を使って行われているんですが、その鍵である人間の判断が間違ってしまったらサーバーには偽物かどうかの判断はつきません。第三者があなたになりすましてアクセスしている場合はいつもと違う端末からのアクセスになりますので、サーバーは警告を出してくれます。ですから事前に被害を防ぐことっていうのはある程度可能なんですが、あなた自身が偽のサイトに誘導されてしまったら、そこにパスワードを入れてしまったら多分もう救いようはありません。例えて言うのであれば、自分の家の鍵を間違って悪意のある鍵穴に入れてしまった、そこで鍵を複製されてしまうようなものです。あなたの家の鍵を手に入れてしまった悪者はあなたになりすまして何事もなかったかのように家に侵入してきます。怖いですね。以前はこの手のフィッシングメールって英語だったり、あるいは日本語でもすごく変な日本語で送られてきていたので怪しいっていうのがすぐ見分けがついたんですが、近年は非常にそのテクニックが巧妙化してきています。パッと見た感じ、本物のサイトから送られたメールかどうか見た目の区別が難しくなっています。もう自分の行動から判断するしかありません。よくあるのが SNS の乗っ取りですよね。私の周囲でも SNS のアカウントが乗っ取られた人が結構増えてます。安易にサイトの誘導に乗らないように気をつけましょう。 Chromebook だけじゃなくて Mac もね、危ないんですよね。 Mac は安心と思っている方多いんですが、 Mac でも同じような対応が考えられますのでご注意ください。それでは皆さん、良いコンピューターライフを。ご視聴ありがとうございました。高評価、チャンネル登録をいただけると嬉しいです。
また次の動画でお会いしましょう。ごきげんよう。